見たよ。いろんな花が咲いていて、なんだか嬉しくなっちゃうね。はい、暁様にも分かっていただけて、桃はとっても嬉しいです。次はこれまでとは少し違うことを行っていただきます。またお時間があるときに声をかけてくださいね。今後暁様は掲示板からお花をお世話できるようになりました。掲示板からは一度に多くのお花のお世話ができちゃうんですよ。なんだかとっても便利そうだね。今回暁様には掲示板から庭園に種をまいてほしいんです。掲示板からのお世話をぜひ体験してみてくださいね。オッケー、やってみるね。お花でいっぱいな庭園に一緒にしていきましょうね。カラ、どのお世話をしますか？花壇はどれにしましょうか？どのお世話をしますか？花壇はどれにしましょうか？種はどれにしましょう？まく数はいくつにしますか？これでよろしいでしょうか？それ！どのお世話をしますか？花壇はどれにしましょうか？お水はどれがいいでしょうか？これでよろしいでしょうか？元気元気。どのお世話をしますか？お花でいっぱいな庭園に一緒にしていきましょうね。花壇のお世話をするときはエリアを選んでくださいね。掲示板からの収穫についてお話ししますよ。またお時間があるときに桃に声をかけてくださいね。お花のことを思うといくらでもお世話できちゃいます。お姉ちゃんたちのおかげなの。ありがとう。
山